いけない。地獄地獄。私、ゼルダ、瞬間移動するの。東京に住む、ピチピチの女子高生。向こうの子は、そう、ルキナちゃん。今日は女子会なの。やっぱ表面上では仲良くしてるけど、ちょっと可愛いからって調子乗って言うから、この女子会が終わったら、このルキナちゃんは東京湾に沈めるの。私言ったらちょっと沈めるとかいう汚い言葉使っちゃったわ。ちょっとテヘペロンギヌス。今回はこの私を使っていくんだけど、なんだろうこれ。何すればいいんだろう。樋口カッターを入れていく。この横行飛びすぎ。どんだけ本当にやばいんだけど。まずこのお父さんを出していく。実はこのお父さん、この長さでうますぎる読みが。もう読みがうますぎるんばるんばなんだけど、本当に。一回走っとくね。横行されていく。ちょっと、これ大丈夫かな、これ。これ喋りになってるかな。わかんなくなって。なんかすごいね、今ね、テンション高いからね。一回瞬間移動しとくね。一回瞬間移動すると、その、パワーが高まるんだ。そう、オールマイト。危ないね。そんなに攻められたら、ウィスマが立っちゃう。これ範囲広すぎ。広い投げー。一回危ないから、下から、さあ、ちょっと下だから帰ってこれなかった。私と主張したことがいけない。殺意、殺意。何の時間今の。なんで今両方ともお見合いの時間だったのかな。やっぱりお手洗いの時間は必要ってことかな。うわ、上、ああ、終わり、対戦ありがとうございませんでした。もう一回対戦よろしくお願いしたいと思います。どうしてもこれで決めたいんですけど、ああ、当たらないんですけど、どうしたらいい？わからない。絶対当たんない。絶対にこれで決めたい。対戦ありがとうございました。なんだそのドヤ顔。対戦相手は、ロイくんだ。わぁ、ロイくんはその、クラスのマドンナ、マドンナじゃない。なんだっけその、なんだろう。その、勇者じゃない。あの、語彙力がない。ちょっと、私、その、底辺、低学歴女だから、その、毎日化粧ばっかりしてごまかして、インスタグラムにプリクラとか貼って、そうやって自己顕示欲を満たしていく女だから、わからない。今すごいめたいこと言っちゃった。ちょっと怒られちゃうかもしれない。ちょっとどうしよう、もう、助けてよ、くす玉。このロイ君に対して私はどうやってやっていくか。そう、ロイ君、何が起きたのかわかんない。合コン爆破されたんだけど。私、その、実は、その、就職な、高校終わったら就職なんだ。その、頭が悪いから大学じゃいけないんだよね。その、なんだろう。その、就職先はね、実はその、ネジ工場なんだ。その、毎日作業着にちょっと包まれながら、その、ネイルとかしながらも、平日はネジ、ね、作業着を着てネジを作るっていう、そういう仕事をするんだ。そして、相手のロイ君が、とうとう出した時は、あー、トマトになっちゃった。飛ばなきゃ。トマトになったら飛ばなきゃ、一回。もうバカだトマトは高いとこ好きってそれ一番言われてる猫が、ああ猫ちゃん好きだ猫ちゃんもう五臓六臓バラバラにしたいぐらい可愛い猫ちゃん本当にロケットベルター猫そしてこの樽を投げていくかわされたんだけども為替市場が爆発もう喉が疲れてきちゃった本当にこれパウブロックパウパウしていくこれは何で決めればいいのかな私、ウェビ以外の撃墜方法をご存知ないけど、そう言った途端にスマッシュボールが出てきたから、これはスマッシュボール取ってフィニッシングしちゃおうかな。この、俺の、私の、この、実は、おら疲労困憊。一回普通にやらして、本当に。一回休憩させてくれ。まあ、ゼルダ、と、まあ、ガノンドルフということで、この組み合わせ見るたびに毎回私思ってるんですけど、そのガノンドルフいるじゃないですか。で、ガノンドルフって、まあ、ゼルダの伝説の敵役みたいな感じで、俺なんかそのゼルダがピーチで、ガノンがクッパで、リンクがマリオみたいな、そういう、ま、なんかあれなのかなと思ってたけど、そんなわけではない。あんまやったことないんだよね、ゼルダの伝説わかんないから。だから毎回ガノンドルフがゼルダを何かしらのあれで連れ去ってきて、それをリンクが助けるぜみたいな、そういう話ではないよね、アップ。今ので落とされたらちょっとこのゲームやめてたからな、危なかった。そういう話ではないんですかね、ちょっと教えてくれると、ちょっと喜びます、私が。ちょっとだけ喜びます。まあ、ゼルダ使ってる理由としては、まあ、皆さん多分ゼルダ使いの方使ってるタックルが当たるということがまず第一条件であり、で、もう一つが多分、まあ、可愛いんですよね、この子ね、本当に。もうね、好みです。SP とか Wii、大乱闘の Wii とか 4Wii U の時って、ゼルダってなんか、ちょっとおばさんみたいな。ちょっと、なんか怒られそうとか、ちょっとおばさんみたいな感じだったじゃないですか。でも、SP になった瞬間に急になんか美少女になったから、もう本当に打ち抜かれましたよね、ハートを。本当に可愛くて私は仕方がない。つまり、キングクルールのキャラランクは S。対戦ありがとうございました。対戦しますけどね、まだ。G
ちょっと喋ることなくなってきたから一回真面目に実況してみる。たまにはでもさ、スマブラの実況ってどうやってやるんだろう。だってさ、食う前、ほらここで食う前とか横キョンとか言うけどさ、見りゃわかるやん。なあ、お前も思うよな、消し飛べ俺だ。うわー、卵から出てきたよ、なんか変な生き物が。もう勘弁してくれ、ゼルダ。ゼルダじゃねえや、ヨッシー。ちょっとね、対戦、私ヨッシーがとても苦手。こんなに可愛い見た目しといてさ、すごい戦いにくいよね。なんかぴょんぴょんするし、なんか空中攻撃強いし、卵を産むし、その恐竜だしみたいな。恐竜なところはあまり関係なかったけど、う、出た、このワニ出た。私の動画を見てる人なら分かる、このワニ。無能、超無能の、おい、大無能のくせに相手の出た瞬間に有能なるのやめろ、本当に。お、大有能じゃねえか、このワニ。なんだこいつ、名前教えろ。いっぱい出てきたが、私は蜂蜜をもらいます。蜂蜜じゃねえや。あー、何が起きてる、なんか情報量が多い、情報量。じゃ、分かる。何、画面の中の情報量が多すぎるんだけど、俺のどこ見ればいい、今俺左上見てるんだけど、大丈夫これ。ダメだよね、これ。何が、情報量、画面の情報量が多いよ。分かる。なんで死んだ、パサラン君やった、もしかして。うわ、あいつ友達だ、俺。もう友達になる、パサラン君とは。アローラナッシーとかいう可愛いの、やってない。なんか勝手に投信自殺したこいつ。やっぱメンヘラだな。やっぱゼルダメンヘラみたいな顔してるもんな。ちょっとケサランパズラ君の友達ですね。そしてアローラナッシーで思い出したけど、なんかロコンのさ、ガラルの地方みたいなの、マジで可愛すぎて、ちょっと本当にもう危ない。ちょっと今変なこと言おうとしたけど、また一応全年齢対象チャンネルを目指してるから、その卑猥なことは言えない。この粒組は何、こいつ、はあ、甘いんだよな。そこで打ってくるのは分かってます。読みに定評がありますから。読みに定評があるって毎回言うことによって、本当に読みが定評があるんじゃないかってみんなに思わせることが大事。ケサランパサラン君、君友達だったよね。いつの間に僕を裏切ったんだい、君は。そうやってすぐなんか恐竜の方につくのか。いいの拾っちまったわ。これですね、なんと説明するとですね、自分のダメージが高くなるとダメージが高くなるって代物なんですけど、裏切りだ。内首獄門だ。前向け、こっち。